なんだこれ、まるで潜水艦の望遠鏡でしょうか。今日はこのスペシャルアームのボディ側のブラケット追加作業を進めていきます。ロールバーにパイプを増設してブラケットを新設、モノコック側にも構造物として接続する予定です。正直ボディの鉄板に溶接する作業って嫌いなんですよね。狭いし汚いし、溶接となると周りのものが燃えないように注意が必要だし、何しろ鉄板が薄いので溶接が難しいんです。何はともあれ早く車を走らせたいので頑張りますよ。次回はボディ側の溶接作業を進めていきます。バイバイ。